皆様、本日も一日お疲れ様でした。神楽坂 CSU チャンネル、朗読者の神楽坂凛と申します。本日も皆様に良い眠りが訪れますように心を込めて朗読させていただきます。本日の朗読作品は、凪の石と眠る亀、腰の種と山猫の夢、恋風の交際の3作品をゆったりと朗読させていただきます。皆様におかれましては、目を閉じ、リラックスして、静かな朗読の世界に耳を傾けてください。これからも皆様にたくさんの癒しをお届けできますように、お休み前にチャンネル登録を忘れずにお願いいたします。明日も皆様にとって素敵な一日となりますように、おやすみなさいませ。凪の石と眠る亀。海と山に囲まれた小さな町の外れ。その静かな浜辺に、凛は一人草色のケープを揺らしながら歩いていました。初夏の風はまだ柔らかく、足元の白い砂をさらさらと撫でていきます。遠くから鳥のさえずりと波の音が混じり合い、心の僕をそっとくすぐるようでした。空はうっすらと霞み、雲の切れ間から光が漏れ、海の表面に優しい黄色の道を描いています。凛の胸の奥にも、その光が静かに差し込むように感じられました。何かが始まりそうで、でも騒がしくは、ただそっとそばにあるだけのような予感。凛は町の外れで、押しうる雫という小さな帽子屋を営んでいます。人や動物の声、そして自然の心の音に耳を澄ませながら、静かに帽子を作り続けてきました。この日もまた特別な素材を探して海で訪れていたのです。今日は少し風の匂いが変わっている気がしますね。小さくそうつぶやいた凛の瞳に、砂浜の上でほのかに光るものが映ります。そっと近づいてみると、それはまるで夜明け前の海のような色をした小さな石でした。その石は青と緑が溶け合い、光を受けるたびに淡く輝いています。これは凪の石、風が眠る場所にしか現れない希少な石ですね。凪の石、それは風がぴたりと止まり、空と海が一つに溶け合う瞬間だけ、そっと姿を現す石。穏やかな時間の結晶のようなその石は、人の記憶や夢に優しく触れ、癒す力を持っていると言われています。凛はそっとその石を手に取りました。手のひらに伝わる感触はひんやりとしていながら、どこか懐かしいぬくもりも感じられます。それはまるで誰かの記憶が静かに眠っているような不思議な気配を出していたのでした。凛の指先は自然とその輪郭をなぞっていました。するとすぐそばでゆっくりと動く影が目に入ります。浜辺の少し先、幽谷の影に一回りも二回りも大きな亀が
身を休めていました。甲羅には小さな貝や苔がついていて、長い時間を海で過ごしてきたことがわかります。亀目を閉じ、まるで潮騒に包まれるように深い眠りに入っていました。その姿はまるで時間そのものがそこに身を横たえているかのようです。インは胸の奥にふっと生まれた静かな尊敬の根を感じながらその場に歩み寄っていきました。こんにちは。亀さん、ここはとても静かだから眠るにはちょうどいいですね。インはそっと亀のそばにしゃがみ込みました。すると彼女の指先のなぎの石がふっと淡く光ります。まるでその石がこの亀と何かしらの絆でつながっているかのように。銀はその光を見つめながら亀の記憶にそっと心を添えました。この短い時間でも眠りの中にある夢に寄り添えるように、彼女の瞳がゆっくりと閉じられていきます。静かに意識を沈めていくと、海の底を漂うような感覚が広がっていきました。心の奥に涙寄せては返し、銀はその波と一緒に亀の記憶の岸へとたどり着きます。すると風が止みました。そこでは波の音だけが静かに繰り返されています。銀の心には一つの夢が流れ込んできました。それはまだ幼い頃の亀の記憶です。広い海の底でキラキラと光るものを見つけて夢中になって追いかけていたこと。初めて陸に上がって空を見上げた時のこと。そして大切にしていたなぎの石を流されないように甲羅の貝殻にしまい込んでいたこと。これはあなたがずっと大事にしていた石だったのですね。銀はそっと目を開けました。手の中の石はほんの少し欠けています。どうやら波でひび割れてしまったようでした。きっと海の中で落としてしまったのでしょうね。でももう大丈夫。銀はポーチの中から淡い光を帯びた小瓶を取り出します。それは記憶をつなぐポーション、過去と今を優しく縫い合わせるためのもの。静かな手つきで銀はそのポーションを石に垂らし、ゆっくりと息を吹きかけました。すると石のひび割れが波紋のように柔らかく閉じていきます。まるで時間が巻き戻されたかのように、なぎの石は再びその輝きを取り戻しました。あなたの夢の中にちゃんと戻っていきますように。銀はそうつぶやき、石を亀のそばにそっと置きます。亀はまだ眠ったまま、しかしその顔にはどこか安堵したような穏やかさが宿っていました。その時、風がまたそっと戻ってきました。ふわりと髪を揺らし、銀の草色の毛へと優しく包み込みます。浜辺の空気が
少しずつ色を変えていきました。あなたの夢が終わるその時まで私はそばにいます。銀は静かに立ち上がり砂を洗います。そして振り返ると亀のそばで揺れていた凪の石が再び淡い光を放ち始めていました。その光はまるでありがとうと語りかけてくるように優しく確かなものに感じられます。銀の胸の奥に温かなものが静かに灯りました。それは自分の存在が誰かの夢の中で小さな光となって寄り添えたという確か感覚。彼女はそっと目を伏せ、風に委ねるように静かに息をつきます。亀のそばにそっと置かれた凪の石は淡く光を放ちながら潮騒に溶け込むように静かに輝いていました。銀は立ち止まったまましばらくその光を見つめていましたが、やがて足元に転がる小さな流木を拾い上げると浜辺に腰を下ろしました。朝の光が海をゆっくりと金色に染めていきます。波はまだ少し冷たく、静かに岸辺を撫でるたびに夜の酔いをさらっていくようでした。インドを撫でる風は女ひとしおの匂いを含んでいます。亀さん、あなたの記憶にはたくさんの夢が詰まっていましたね。インの声は波と風に溶けていくように静かで柔らかいものでした。その声にはどこか懐かしさを含んだ優しさがにじんでいます。それを守るためにあなたはこの浜にたどり着いたのでしょうか。やがて亀が小さくみじろぎをしました。その甲羅がうっすらと朝日を受けて光るのが見えます。銀は立ち上がり、もう一度亀のそばに近づきました。凪の石はまだ淡い光を保ったままです。銀はそっとその石をもう一度手に取りました。この石はあなたの大切な夢を覚えていました。だからこそ戻ってきたのでしょうね。その時亀がゆっくりと目を開けました。その瞳は深く澄んでおり、まるで遠い海の底に差し込む月明かりのようです。そこには過去と未来が溶け合い、時の流れさえも静止するような不思議な深さがありました。おはようございます、亀さん。銀の言葉に亀はごくゆっくりとまぶたを開いたまま小さくうなずいたように見えました。風がまた一筋吹き抜けていきます。亀は体をわずかに動かし、前足で砂をかくようにして凪の石へと近づきました。そして自分の甲羅の貝殻にまるで元あった場所に戻すかのようにその石をそっと収めます。それを記憶の断片をもう一度つなげるような静かで尊い仕草でした。その動きには迷いがありません。まるでもう大丈夫と伝えるような穏やかさが宿っていました。よかった、
あなたの意志が元ある場所に戻ることができて、銀はそっと微笑みました。あなた、見ていた夢。それはきっと波の向こうで広がる未来の景色。亀はゆっくりと顔を上げました。そして長い眠りから目覚めたように重たい体を引きずりながら砂の上を張っていきます。その背にはかつての記憶が宿り、今また未来へ向けて進む光で通っているようでした。銀はそれを見守りながら草色の系統をふわりと揺らし、足元の砂をそっと洗いながら歩き出しました。亀はまっすぐに波の方へと向かっていきます。波打ち際で一度立ち止まり、銀の方を振り返るようにして、その大きな頭をほんの少し傾けました。ありがとう。ふと、そんな声が聞こえたような気がしました。それは言葉ではなく、心の奥に届くと。銀はゆっくりと目を閉じ、小さくうなずきました。胸の奥にひとしずくのぬくもりが静かに灯ったような感覚が広がっていきます。きってやさい、きっとまたどこかでお会いしましょうね。そして次の瞬間、亀の体は大きく波に包まれ、そのまま静かに深く海の中へと戻っていきました。凪の石が最後に一度だけ深い青緑の光を放ち、朝の光と溶け合うように消えていきました。そこにはもう波の跡しか残っていません。銀はしばらくその場所に立ち尽くしていましたが、やがて砂浜を後にして星降る雫へと帰ることにしました。海風の匂いがそっと背中を押してくれます。帰り道、銀は草の間に咲く小さな白い花を見つけました。その花もきっと風に乗ってどこかからやってきたのでしょう。銀はそれを一輪摘み、ポーションの瓶の蓋にそっと添えます。すべてが静かにつながっていくような、そんな気がしました。ポーションや星降る静かの扉を開けたとき、店内にかすかな潮の香りが入り込んできます。丸い窓から差し込む光は、午後の柔らかさをそのまま映しており、瓶に入ったポーションたちを静かにきらめかせています。そしてその夜、銀は店のカウンター奥に移動して、いつものように記録帳をそっと開きました。そして今日の出来事を記し始めます。海辺で出会った眠る亀に泣きの石を返しました。その石は彼の夢のかけらであり、記憶の光でした。夢は目覚め、波の彼方へと静かに帰っていきました。平地の端にいつものように小さな星型のスタンプをそっと押しました。それは今日の物語が確かにここで結ばれた証。銀は記録帳を閉じ、そっと棚に戻します。そして窓辺に目を向けました。夜の空には
まだ名もない星が一つだけそっと瞬いていました。リンは微笑み、静かに明かりを落とします。今日もまた小さな夢が優しく眠りについた、そんな夜でした。星の種と山猫の夢。そこは海と山に囲まれた小さな町。夜のとばりがまだ町を包んでいる星明かりの静かな時間帯。星降る雫の店内にはかすかなランプの明かりだけが揺れていて、瓶の中のポーションたちが夢を見るようにかすかにきらめいています。リンは調合台で星つゆを使ったポーションの調合をしていました。星つゆがぽたりと瓶の口からこぼれ、調合皿に落ちた瞬間、淡い青白い光がふわりと広がります。その光はまるで夜空の一かけらがそこに宿ったようで、銀の眼差しも静かにその光に引き込まれていきました。その時、ゴツゴツと扉を引っかくような小さな音が聞こえてきます。もう朝が近いこんな時間に珍しいですね。そっと扉を開けると、そこには一匹の山猫が座っていました。毛並みは灰色と小ぎ茶のまだら模様。しなやかな体に琥珀のような瞳をしていましたが、どこかその目は遠くを見つめているようでした。その瞳にはどこか過去をさまよう旅人のような深くて寂しげな色が宿っています。夜の冷たい空気にさらされたその小さな体はほんのわずかに震えていて、まるで何かを探して迷い込んだ友のようでもありました。こんにちは。こんな時間にどうしたのですか？山猫は首をかしげ小さく鳴きます。そして言葉を話すようにはっきりとした声で言いました。夢をなくしてしまったんだ。山猫の言葉にリンはそっと微笑みました。この町では時折人ならぬものが言葉を交わしにやってくるのです。それは誰にでもできるわけではありません。人や自然、そこに生きる命を深く愛しているリンだからこそ、心の音や言葉という形で聞くことができるのです。夢をなくしてしまった。山猫は尻尾をゆっくりと揺らしながらうなずきました。昔、僕は夜空の下で夢を見ていた気がするんだ。星が降るような夢を。でも、どんな夢だったか今は思い出せない。まるで風にさらわれてしまったかのように。山猫の声にはかすかなかすれが混じっていました。思い出そうとしたみと届かない。そんなもどかしさと寂しさが言葉の端々からにじみ出ていたのです。リンは小さく息を吐き、山猫の横にしゃがみ込みました。夢は記憶の奥で静かに眠ることがあるのです。それがふとした時に目を覚ますこともありますよ。
山猫はリをじっと見つめました。それを取り戻せるの。リはそっとうなずきます。いえ、一つ心当たりがあるのです。この山のどこかに星の種があると昔誰かが言っていました。それは夢の記憶とつながっている小さな光。見つけることができたら、あなたの夢も目を覚ますかもしれません。山猫は小さく喉を鳴らします。それが餌の音であると、リンはすぐに気づきました。山猫の耳がピクリと動き、尻尾の先がかすかに弾みます。それはほんの少しだけ希望が心に灯った証。暗闇の中で遠くに灯る明かりを見つけたような表情でした。じゃあ、僕をその種のところへ連れて行ってくれる？もちろんです。そう言って、リンは草色の警棒を折り、棚に並んだ瓶の中から小さな星のポーションを一本手に取りました。星の道を照らすためにこれを持っていきましょう。こうしてリンと山猫は夜明け前の静かな街を抜け、山道へと歩き始めます。道は朝露に濡れ、草花はまだ眠っているようでした。鳥たちは時折葉陰からさえずり、風の音が木々の間から優しく耳を撫でていきます。山猫は足取り軽く、林の中をすいすいと進みましたが、やがてふと立ち止まりました。ここ、昔来たことがある気がする。リンは立ち止まり、耳を澄ませました。風の音が変わりましたね。初夏の風は記憶を連れてくるのです。山猫はその言葉を噛みしめるように深く呼吸しました。風は木々の間を縫うように通り過ぎ、どこか懐かしい匂いを運んできます。それは幼い頃に見上げた星空の夜の匂いとよく似ていました。夢をもしもう一度見つけられても、それが今の僕に合わなかったらどうしよう。夢は変わっていくものです。昔の夢がそのまま今の自分に合うとは限りません。でもね、その夢があったという記憶が今のあなたを優しく支えてくれ。それだけで十分ではないでしょうか。山猫はしばらく黙っていましたが、やがて静かにうなずきます。うなずいたその瞬間、山猫の表情から少しだけ青の色が抜けていくのが見えました。二人は山道をさらに進みます。朝の光が森の間から差し込み始め、霧が少しずつ晴れていきました。その時、小さな光が周り、土地を舞います。まるで星が地上に降りてきたように怖く光って揺れていました。あれが星の種。リンはそっと手を差し出しました。光はその手のひらに舞い降りるようにしてゆっくりと止まります。いえ、これは
星の種であり、心の中の星。あなたが見ていた夢のかけらです。山猫はその光をじっと見つめます。すると、ふわりと風が吹き、木々が揺れ、鳥たちが一斉にさえずりました。そして、山猫の瞳にすらと光が灯ります。思い出した。小さな頃、空を見上げて星と話をしていた。僕の夢は夜空をかけて星と遊ぶことだったんだ。銀は優しく微笑みました。その微笑みは静かに灯るランプのように山猫の心の奥に曇りを灯します。夢はまだあなたの中で生きています。きっとずっと忘れずに心の中でも叩いていたのでしょう。山猫は胸にまやしを当て小さく泣きました。太陽が森の奥を照らし始め、霧が晴れていく中で星の種はそっと輝きを増していきます。森の中に差し込む朝の光が山猫の毛並みに淡く反射し、まるで夢から目覚めたばかりの星の子のようでした。山猫は銀の手のひらに浮かぶ星の種をじっと見つめていました。これが僕の夢のかけら。その声は夜明けの風のように静かで、けれど確かに熱を帯びています。その言葉には長い間探していたものをようやく見つけたものの、ほのかな震えが混じっていました。銀は山猫の隣に立ち、空を仰ぎます。青がまだ淡く、夜と朝が溶け合っている時間。夢は星のようなものかもしれません。姿は見えなくても、空のどこかでいつも変わらず瞬いているのです。山猫は小さくうなずき、銀の言葉を胸の中にそっと落とします。その言葉がともなく心に降り積もり、柔らかなぬくもりになっていくのを山猫は感じていました。すると、星の種が柔らかい光の雫をこぼしながら、ゆっくりと空へと登っていきます。山猫は、驚いたように空を見上げました。切っちゃうの？いえ、これは種が根を張る場所を見つけたということ。夢はここで終わりではありませんよ。銀が微笑むと、山猫も少し戸惑いながら目を細めました。夢が根を張る。きっとこれからあなたの中で新しい芽が育っていきます。それは昔の夢と今のあなたが出会って生まれる新しい光なのです。山猫は胸の奥に灯ったその小さな火を大切に抱くように目を閉じます。その火はかすかにじりじりと揺れながらも確かに暖かく、やがて彼の中で確信となって息づいていきました。風が吹き抜け、森の奥で朝の鳥はもう一度さえずります。二人はしばらくそのまま森の光と風の中に立ち尽くしていました。
帰り道は来た時よりもずっと明るくなっていました。草葉の先には朝露こり、ところどころに光の粒をまいたようにきらめいています。山猫はさっきまでよりも少し背筋を伸ばし、歩く足取りもゆっくりと落ち着いていました。僕ね、夜が明けるのって少し怖かったんだ。夢が夜にしか見られないものだったら、朝になったらもう見えなくなるんじゃないかって。今、その言葉にうなずきます。わかります。でも、朝になっても夢は消えません。夜に見つけた種は朝の光の中で芽吹いて、やがて花を咲かせます。それは眠る夢から歩く夢へと変わるのです。山猫はゆっくりと息を吸い込み、そして言いました。じゃあ、これからは起きていても夢を見ていいんだね。もちろんですよ。夢は起きていても眠っていても心にあればそれだけで十分なのです。二人は町へと続く坂道を降りていきました。その途中、山猫がふと足を止め、銀の方を見上げます。ありがとう、銀さん。僕、夢をなくしたんじゃなかったんだね。ちゃんと心のどこかでずっと握りしめてたんだ。今を笑み、山猫の頭をそっと撫でます。その毛並みは朝日に透けて柔らかい光を帯びていました。あなたの夢はちゃんとあなたの中で生きていましたよ。これからも星空のように暖かく静かに。山猫は瓶の手に尾をすり寄せ、安心したように一つ泣きます。その音には再び歩き出す者の決意と帰る場所を見つけた者のぬくもりが込められていました。その声はもう夢を見失った山猫のものではありません。やがて二人は星降る雫の店の前に通ってきました。朝の光が店の窓辺を金色に染め、棚に並んだポーションの瓶がひそやかに光を跳ね返しています。瓶は扉を開け、山猫を中へと招き入れました。そして棚から小さな瓶を一つ手に取ります。中にはほんのりと金色の光が舞っていました。これは夢の記憶という交渉。きっとまた迷いそうになった時にあなたを導いてくれます。山猫は瓶の中を覗き込み、一層に目を細めます。その目にはもう不安の色はなく、どこかくすぐったそうな誇らしげな光が浮かんでいました。これ、笑ってもいい？もちろんです。それはあなたの夢のための贈り物ですから。瓶を大事そうに尻尾で抱えながら、山猫は店の外に出て行きます。扉の前でもう一度瓶を振り返り、琥珀色の目をまっすぐに向けていました。またいつか会いに来るね。今度は夢の話をしに。
インは静かにうなずきました。いえ、その日を楽しみにしていますよ。そして、山猫の姿が朝の街を抜け、森の奥へと消えていくのを見送ります。そしてリンは、そっと店のカウンターへと戻りました。リンは、カウンター奥の記録帳をそっと開きます。そして、今朝の出来事を静かに書き記していきました。今朝、山猫は夢を探しにやってきました。星の種は眠っていた彼の記憶を照らし、静かな光となって心に根を下ろしました。夢は忘れられたのではなく、ずっと灯っていたのです。そして、ページの端に小さな星型のスタンプをそっと押しました。それは、ここで紡がれた物語が、一つの優しい結びを迎えた証。窓の外では、風がそよぎ、木々が柔らかく揺れています。星降る雫には、また一つ、静かで優しい朝が訪れたのでした。遠い風の黄砂に、まだ春の名残だっただよ、初夏の朝。オーションや星降る雫は、海と山に挟まれた小さな町の外れに、静かに佇んでいました。丸い窓から差し込む光は柔らかく、棚に並んだガラス瓶がその光を受けて、まるで小さな星のように瞬いています。リンはカウンターの奥で薬草を刻んでいました。昨日の午後、山で摘んできたばかりの霞草の葉。気温の変わり目に安らかな眠りをもたらすと言われるこの葉は、今の季節にぴったりでした。その時、かすかに扉が揺れました。リンは店の扉の方を見ましたが、そこには何の変化もありません。風かなと思いましたが、次の瞬間、キュッコンと何かが足元に座り込んでいたのです。それは一匹の子ウサギでした。けれど、ただの子ウサギではありません。ふわふわの白い毛の背中には、馬用の羽が小さく揺れていたのです。リンは静かにしゃがみ込みました。こんにちは、子ウサギさん。あなたは迷子かしら。子ウサギはクリクリとした瞳でリンを見上げました。言葉は交わせなくても、その目には確かに何かを伝えようとする光が通っています。羽のように軽やかで、でも少し震えるような心の音。リンはその気配をそっと胸の奥で受け止めました。お腹が空いているのですね。ちょっと待っていてくださいね。リンは棚から乾かしたキャロットミントの葉を取り出しました。それを小皿に乗せて、ウサギの前へ差し出すと、子ウサギは夢中でかじり始めます。風が店の奥まで吹き抜けました。羽を持つ子ウサギ。ただの迷子ではないと、リンはすぐに感じ取りました。その夜、リンは寝台のそばにふかふかの毛布を敷き、
子ウサギのための小さな寝床を作ってあげます。子ウサギはそこに丸くなり、スースーと静かな寝息を立て始めました。羽もすっかり落ち着き、柔らかな青い光をぼんやりと灯しています。銀はランプの明かりを落とし、そっと窓を開きました。夜の風が尾を撫でていきます。その風にはどこか懐かしい匂いが混じっていました。あなた、風の精霊様のところから来たのね。翌朝、銀は子ウサギと共に山道を歩いていました。目的地は町と森の境にある風見の丘。風の精霊たちが集まり、空と心がつながる場所です。銀の草色のケープが風にふわりと舞います。子ウサギはそのすぐ後ろをぴょんぴょんと跳ねながらついてきました。時折、青い羽が小さく光ります。その光はそっと風に溶けていくようでした。道すがら、銀は子ウサギに語りかけます。風を記憶を運ぶ春の風は眠っていた気持ちを呼び覚ますのです。子ウサギは首をかしげるようにして銀の話を聞いているようでした。木々の間から鳥たちのさえずりが聞こえてきます。どこか楽しそうで、どこか懐かしい。やがて一羽の小鳥が子ウサギの羽に止まります。先は驚くことなく、ただ静かに小鳥と風を分け合っているように見えました。銀はその様子をそっと見守ります。風見の丘へ向かう道は緩やかに登りながら少しずつ空に近づいていきました。辺りの草花も夏を迎える準備をしているように優しい香りを放っています。ねえ、あなたの名前教えてもらえるかしら。子ウサギを振り返り、羽をふわりと開きます。すると、青く輝く風がそっと輪の身元を撫でていきました。その風はこう告げているように聞こえます。僕の名前はボン。銀はそっと微笑みました。ワンちゃん、よろしくね。その言葉に子ウサギの羽が一層明るく輝いたように見えました。もうすぐ丘の頂上。風が少し強く吹いてきました。空はどこまでも高く澄み渡り、夏の気配がすぐそこまでやってきているのがわかります。初夏の日差しが柔らかく降り注ぎ、草花たちが風に揺れて踊っていました。青い羽を持つ子ウサギは、そこへゆっくりと飛び出すと、背中の羽をパタパタと動かして、草の香りを胸いっぱいに吸い込みます。ここまでよく頑張りましたね。銀は優しく声をかけました。子ウサギは銀を振り返り、ぴょんと跳ねると、また風に舞うように走っていきます。その背中を見つめながら、銀は少しだけまぶたを細めました。やっぱり風に育てられた子なのね。
空の青さと風の軽い傘を映したようなその動き。草むらの奥に差し掛かると風の音が少し変わりました。さわさわという重なる音に混じってどこか懐かしい笛のような響きが聞こえてきます。この風、導いていますね。あなたの帰る場所へ。リンは静かに歩みを進めました。コウサギは立ち止まり、そっと耳を澄ませます。風が話しかけるように優しく耳元を通り過ぎていきました。その時です。草むらの奥、木々の隙間から淡い光がキラリと揺れました。あの光は、リンがつぶやいた次の瞬間、コウサギは嬉しそうに駆け出します。その光の正体は、風の精霊様が宿ると言われる悪い祠でした。こけむした石段の目には小さな風車と風鈴が吊るされています。リンは祠の前で足を止め、深く一礼をしました。コウサギはその風鈴の下に座り、まるで懐かしい場所に帰ってきたかのように、ほっとした表情を浮かべています。その時、周りと風が吹いて、風鈴が優しくなりました。チリンチリンと、その音に包まれて、コウサギの背中の羽がほのかに光り始めます。やがて、祠の中から柔らかな風が再び吹きました。その風は、まるでコウサギを優しく包むように絵を描いてまいります。リンはゆっくりと目を閉じ、その流れに身を委ねました。きっと、風の精霊様が迎えに来てくれたのですね。鐘の光がゆっくりと広がり、風見の丘に淡い青が灯ります。コウサギはリンの方を一度だけ振り返ると、小さく鼻を鳴らし、ぴょんと跳ねました。ありがとうって言ってるのね。リンは微笑みました。コウサギの姿は、やがて風に乗って、少しずつ空の彼方へ溶けていきます。ゆっくりと高く高くへと、まるで野空に帰っていく小さな風のように。それからしばらく、リンは祠の前に座って風の音を聞いていました。風はまだどこかで遊ぶように木々の間をすり抜けていきます。リンは小さなポーチから手帳をそっと取り出しました。そして手をさらさらと動かし、今日の出来事を静かに書き記します。藍羽を持つコウサギに出会いました。その小さな背中は迷いながらも風の音に導かれて帰っていきました。心の奥に宿る風の記憶はどこまでも優しく温かいものでした。そのページの隅にはいつものように小さな星型のスタンプをそっと押しました。書き終えたリンは本をそっと閉じます。夕方の光が顔柔らかく照らし始めていました。鳥たちがさえずり、
風は少しだけ涼しさを交えながら陰の方をくすぐっていきます。風の音は不思議ですね。銀は空をそっと見上げました。澄んだ空の彼方に小さな青い影がまだどこかに漂っているような気がします。子ウサギの姿はもう見えません。でもその存在が残した温かな記憶はリンの心の中に静かに息づいていました。店へ戻る途中、林の小道に咲く白い花が風に揺れていました。銀は足を止めてその一つをそっと摘みます。追い風を思わせるその香りはどこか懐かしいような優しい香りでした。やがて押し降る雫の木の扉が見えてきます。丸い窓の向こうでは夕日の光が瓶たちに次ぎキラキラと色を変えていました。銀は扉を開け、店の中にゆっくりと入ります。静かな風が今日の出来事をそっと包みながら店の中へ流れていきました。空には一番星がゆっくりと瞬き始めています。それはどこにいても誰のそばにもある明かり。やがて夜が静かにけれど確かに降りてきました。空には一番星に続いて二つ三つと星が生えていきます。それらはどこか遠くの空にもきっとあの子ウサギが見上げているであろう星たち。遠く離れていても風はつながっていて、星もまた同じ空の下で瞬いている。そんな思いがそっとリンの胸を満たしました。彼女は静かにランプの明かりを整え、窓のカーテンを引くと、店をゆっくりと整えていきます。リンの一つ一つに手を添えて、それらが今日も無事であったことを感謝するように。そして最後に店の奥の椅子に腰を下ろし、目を閉じました。そのまましばらく耳を澄ませます。遠くから静かな風がまたそっと湧いてくるのがわかりました。それはあの子ウサギの足音のようでもあり、やがてやってくる夏の始まりのようでもあります。銀はそっと目を開け、微笑みました。静かな夜が今日という一日を優しく包み込もうとしています。そしてその心にはまだ白い花の香りと風に舞った青い羽の記憶が確かに残っていました。それは誰にも見えないけれど確かにここにある明かり。やがてリンはランプの火を少しだけ絞って店の奥の窓から空を見上げました。星々は変わらず瞬き続けています。それは誰かが夢を見られるように、迷っても帰ってこられるように、風の音がきっと導いてくれるでしょう。そうつぶやくと、リンはゆっくりと目を閉じました。夜のとばりが降りて、押し降る雫はまた静かな眠りへと包まれていきます。そして星の光は今日という
一日を照らすように優しく夜空に瞬き続けていました。ご清聴ありがとうございました。すでに眠りに疲れていれば幸いですが、まだご覧いただいている方はおられますか？おられましたら、チャンネル登録をしていただけると嬉しいです。これからも心地よい朗読をお届けいたします。どうぞ素敵な夜をおやすみなさいませ。